ふと気づくた触れる僕らをこんなに闇、前も後ろももう分からず不安になる。出口を求めて必死にもがくけど、なかなか抜け出せず見えなくなってく。頭では太刀打ちできない長い夜も体には立ち向かえるよう覚えさせてる分、たとえ目を閉じてもここに光があるなら見えるよ。何をしたいかは暗くても前が見えなくてもきっと照らせるはずだから今ここから見えなくなることに照明を通して、それでも光ってたいなら体揺らして照らされても照らされなくてもここには自分から輝くものたちが、もともと光なんて当たらないその場所で人知れず繰り返しやってきたよ。少しの間見えづらくなると思うけど僕らは大丈夫、目を閉じても逆さには落ちていかないよって声に出して、誰かがうずくまるならこの手をつないでいいよ。一人じゃ不安なら一緒にいてあげるから笑って悪くはならない。